これ語る人マジでいないんですよね。はい、どうも、ここやです。今回は現在放送していて、大人気を博しているわけではない、俺の好きなアニメを語る動画です。以前もこんな動画出したんですよね。よかったら見てみてください。そんで今回紹介するタイトルに興味出たり、もし知っていたら、コメント欄にぜひ書いてみてください。それでは本編の方に参りましょう。はい、それでは今回語るアニメのタイトルはテンプファーでございます。2009年の秋アニメとして放送されて、結構古い作品ですよね。俺が当時見たテンプファーはおそらくですけど再放送ですね。そんでこれ最近知ったんですけど、原作ラノベらしくて、確かレーベルが MF 文庫 J で、そんでアニメ制作会社はノーマット、3期クラウドファンディングでおなじみのジャシンちゃんドロップキックと制作会社が一緒でございますですの。あ、ちなみにジャシンちゃんドロップキック夏放送予定なのであしからず、ともはこれが概要となっております。まずあらすじなどを述べ出る前にみんなに言いたいことがあるんよ。このアニメをなぜ俺が推すのか。まあ、一つ目は冒頭で言った通り、語る人がいないから。まあ、これは既存友人数にもよると思うんだけどね。そんで二つ目の理由としては、茶色い。僕は思春期にこういう系列のアニメを見ていた傾向にあるんですけど、いやマジで性癖が通常じゃなくなるんだよね。なんて言うかな、俺決められたレール走りたくねえんだよ。そのせいか昔ツイッターで、あなたの性癖間違ってますよって言われたことあるんよね。逆に性癖の模範解答って何？はい、まあ一旦話戻しますけど、この作品のあらすじですね、30秒程度で紹介したいと思います。ラノベでおなじみの展開、ごく普通の高校生男性ナツルが朝目を覚ますと女の子に性転換していた。そして相棒的立ち位置の増物アニマルの腹切り虎からケンプファーとして戦えと言われ、その日を境に平凡的な生活に他のケンプファーとのバトルが割って入る日常になっていく物語。とある時は男の子として過ごし、またとある時は女の子として過ごす。その中で起こるムフフな展開が俺は大好き。ちなみに腹切り虎の声優さんは昔の静香ちゃんでおなじみ野村美智子さんです。そんでもちろんヒロインもございます。ジャンルはケンプファーへ変身すると人格が変わるメガネっ子ド S 生徒会長に幼なじみ、しかもこのうち2人にユリっぽいシーンもあるというウルトラスーパーミラクルてんこ盛り内容となっています。語彙力がバカすぎる。はい、とは以上があらすじなんですけども、性転換ということで、主人公が女の子とイチャついてもユリになる、普通の恋愛にもなる。素晴らしすぎる。一つの行為で2倍お得。これぞまさに一石二鳥。そんでこういう系列のアニメって戦闘シーンが雑になったりするんじゃないかって思うんですよ。エロいシーンばっかで手抜いてんじゃないのって。違うんですよ奥さん。この作品の戦闘シーンは工夫があって洒落てるんですよ。まあ、戦闘スタイルがキャラによって違うんですけども、主人公は炎魔法だったり、まあ、その他のケンプファーは剣だったり拳銃だったりと、それに加えたアクロバティック、これがたまんないんですよね。まあ、個人的に好きな戦闘シーンだと短剣を使うキャラがいるんですよ。その武器を地面に落として足で回収するシーンはね、めちゃめちゃイケてたね。それに憧れてかは分からんけど、俺もゴミ捨てるときは足でやってる。いや、だらしないだけ。あとはアニメとしてのテンポが非常にいいですね。専門用語がちょいちょい出てくる割にグダグダしないとこはいいポイントです。さあ皆さん、聞きたかったであろうおすすめのエロいシーンでございますあれー。ってことで、まあ手始めにロッカーに隠れるシーン、これは見つかる見つからないっていう緊張感のもとハラハラするわけなんですけども、女の子同士とはいえこの絡み方は最高なのよ。当時の俺はこのシーンだけを何回見たかわからん。未だに脳裏に焼き付いとる。多分俺死ぬ時の走馬灯これ出てくるんですよ。ついでこちらは図書室での恋愛相談シーンですね。主人公に振り向いてもらえなくて、メガネっ子と幼馴染が2人で相談するんですけど、その時ユリに目覚めそうになる2人がたまらんのよね。てかこのアニメ全体を通してキスするシーンに割と尺使ってんだよね。毎回ねっとりさせんだよね。いや、まあそこも魅力だと思うんだけども。さあここで個人的な一押しキャラを紹介。近藤美琴ってキャラなんですけども、属性で言いますと幼馴染で、これまた変身すると白髪ショートカットになるんですよね。はい、勝ち確定キャラなんですけども、割と俺が好きになるような部分をギュッとしたキャラクターなんよね。しかし王道人気キャラはしずくさんっていう年上キャラなんよね。なんせこのアニメのエロいシーンは大抵こいつやから。はい、ということでエロ売りのみではなく、洒落た戦闘シーンでの動きまでこだわりが見れる作品ケンプファーでしたけども、対応サブスクは D アニメストアと U-NEXT ですね。俺が見てるやつは大体ここなんですよね。あとはまあネットフリさえあればほとんど見れます。個人的に先月あたりにケンプファー見返したんですけど、おそらく今再放送とかしても新しく視聴者つきそうだよね。あ、でも規制厳しいからきちいか。もう PTA から怒られてまうわ。見たことある同士でも見たことない人、質問何でもお待ちしております。そんでコミュニティにて意見募集なんかやったりするんで、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。それではまたお会いしましょう。バイバイ。